どうもこんにちは、新米クッキングの彦です。今回の料理はレトルト食品をベースにした簡単なのに本格的な料理を作っていこうと思いました。第一弾としてナポリタンを作っていきたいと思います。レトルト食品の良いところはですね、一から作ると手間がかかってしまうのでやる気が失せてしまいます。市販で売られているソースに手を加えることで時間のない時や疲れている時でも手軽にできるところが便利なところにあると思います。ベースの味はある程度仕上がっているので失敗しない料理に仕上がると思います。では早速調理をしていきたいと思います。はい、材料の紹介をしたいと思います。ナポリタンですね。ソーセージ、ピーマン、マッシュルーム、トマトですね。材料は以上となります。こちらを炒めまして、その上にナポリタンを入れて作るような感じにしたいと思います。はい、材料をこういうのような形でカットをします。まず油大さじ1ぐらい、これでまずマッシュルームから炒めて、まあ、よくわかんないけど確かめるから、マッシュルームですね。ナポリタンを加えていきます。2人前ですね。トマトの牛丼、トマトをこれで、これでナポリタンのソースを見てるわけです。ご沢さんのソースですね。ちっちゃいのをしたので2つ持ってから2人前です。麺を加えていきたいと思います。麺に絡めたら2人前の完成です。美味しそうですね。盛り付けで美味しそう。
成です。では実食にをしていきたいと思います。いただきます。まあいいかな、同じだ。うん、おいしい。グルテンが入ってボリューム感が出てますね。こうでもあるのか。うん、うまい。これでしたら喫茶店とかお店でも出すことができますね。800円ぐらいで。うまいです。これで動画を終わりたいと思います。今回のナポリタンはボリューム満点で満足いくものとなりました。はい、この動画が参考になったと思う人は高評価でお願いします。チャンネル登録してくれたら嬉しいです。ではじゃあね。